じゃあ手洗いうがいをお母さんにいつもやったって聞かれるんですよ。そう、でも最近はちゃんと聞かれる前に自分で手洗いうがいしとるし、マスクもつけとるのにちょっと喉が痛い痛い、ショック、早く治ってほしい。ゆきおさんありがとう、ぴょんぴょこ推し。ふじやんさんありがとう、ははアライグマだっけ、それなんだっけ、ラスカルだ、かわいい。まさやんさんありがとう、はなんかこれ懐かしい、 STU の夏祭りって感じ。次はトラさんありがとう、シャガオ。次はたかひろくんさんありがとう、ありがとうございます。2日断念しました。なんで断念した理由を述べてください。2日が広島で写真集の渡し会があって、10日が渋谷であります。タンタンタヌキさんありがとう、ハムひまわりの種ね、明日から11月や、やばい、めっちゃ楽しみだけど、11月めっちゃいろいろ、なんか毎日さ結構カロリー高いかも。なんかついにこの日を迎えた、ついに終わったぞ、うおーが毎日って感じ。そう、やけんめっちゃ楽しみやけど、めっちゃ不安もありきりって感じ。皆さん見守っててください。今日さ、メールでも送ったんやけどさ、仕事終わって市内歩いたんですよ。そしたら夕方6時半とかだったんですけど、ハロウィンの仮装してる人がいっぱいいて、感じでした。すごい、至る所に猫とウサギとが多かったかな。そう、可愛かった。あとフリーザがいっぱいいた。
1日でフリーザをあんなに見ることがあるなんて。よしちさんありがとう。なな感じのなな。ボールさんありがとう。何このアバター足がいっぱいある。もしも鳥だったらミエディさんありがとう。そう、ドラゴンボールのアリーザ。あとはあれ、ジョーカー、あの白塗りのジョーカーがなんか固まって歩いててハロウィーンってなりました。妖怪チュパカブラさん、妖怪チュパカブラさんありがとう。ありがとう。ルーシェさんありがとう。ルルリュウさんありがとう。ありがとうございます。最後に書いてよかったです。うん、ありがとう。渋谷も人すごかった。え、すごそう。見たことない、見たことない、あの映像でしか見たことない。さいちゃんさんありがとう。かわいい猫がなんか寝てる。みゃおみゃおみゃお。ありがとう。あ、ほじさんありがとう。ハートが2つプランプラン。ありがとう。ガンスくんさんありがとう。トゥトゥトゥルトゥトゥトゥルパーン。野球。読んでない人いないですかね。なんか今日めっちゃ髪茶色く見える。え、めっちゃ茶色く見える。よい。確かに黒着とるけんかな。購入する画面で個数が出ないのですが、これ白紙で買って1個なのかな。え、どうだろう、買ってみて罠ちょっと買ってみてそれうん
一個だったらいいね。怖い。あ、ちょっと今から写真集をなんかみんながそう今日特典つくね、最後の日なのでね、ちょっとみんなが見たくなるようななんかレポートしていこうと思います。あ、買ってくれた、本当に買ってみてくれた、一個だ、よかったね。カズキンさんありがとうございます。なんか顔の横の絵文字、銀さんありがとう、無事1個でした。何よりです。そうみんなねもうきっと買ってくれてるとは思うんですけど、もう1個欲しくなるような、まずおお一番最初は台湾のこのね、あ持ってる手元にある方はぜひ手元に見ながら一緒に見てほしいですね。うん、ももかさんありがとう。うわ、なにこれ懐かしい、アバター出荷。ももかさんありがとう。このね、開いて2ページん2個開いた後ぐらいに出てくるなんか一番正面の顔見てなんかウィーみたいな顔してるあれがあるんやけど、それお気に入り。車なんか乗っちゃってね、台湾でこのさあのセカンド写真集って文字があるところがあるんやけど、車に乗っとって、これがめっちゃおしゃれなんですよね。おしゃれだねって話題になった。でその次のページね、私がサインを書いてるページ、いつもワンコロとのねところで太陽って何色って書いてある、これめっちゃいい写真、本当にお気に入り。カホーハテナさんありがとう。ハテハテナありがとう。マジでいい写真じゃん。えこっからのこのワンコロゾーンね、ワンコロ戯れゾーン、ワンコロ戯れワンコロ戯れすぐ終わった3枚ぐらいしかない、もっと戯れの写真使ってえマジでも本当にこのワンコロ戯れゾーンのあの水着のこの場所のこのカットのねめっちゃお気に入り。あこれね丸い絨毯の上でね、これめっちゃいい、これ超お気に入り、見開きで、あそしたら台湾に迷い込んだよみたいな、これなんか意味わからんなんかジャンプしてすごく楽しそうな私。あこの横がお気に入り、なんか散策みたいな、これセブンが映ってるのがポイント。やばいこの調子で言っとったらめっちゃ長くなりそう。でもこのスイカね、このさスイカのさトラックみたいなのに乗らせてもらったんやけど、これ台湾のお店の方に、台湾のそのコーディネーターの方が許可取りしてくださって、台湾の言葉で、そしたらもう全然いいやいいやみたいな感じでそう撮影させてくれたんですよ。マジでそれ台湾の方いいよいいよ率が高すぎてめっちゃ優しかった、ほんまにマジで優しかった。みゃんみゃんさんありがとう。みゃみゃんみゃんありがとう。でその次はあ白ビキニですね、これめっちゃいいよね。私なんか私さ周りがさ白い毛さすごい肌とかめっちゃ白く見えて良い。あこれねこれファンの人にねなんか
何人かに普通にあの心配というか、あれ着てるのってあの言われたあのまゆゆさんリスペクトの体操座りみたいなやつ、そうこのカットはね、そういいね、美ですね、美しいです、とってもとっても美しいですね。これはあのもう一冊買って見なきゃ損次台湾で町ブラですね、胡椒餅食べて、あなんかはしゃいでる、傘持って子供だな、あそして思ったら次傘持ってプールではしゃいでる、これあそうプールにダイブしました。あのえプールダイブってさ写真集あるあるなのかな、ファーストの時もダイブしたんですけど今回もダイブさせていただきました。よしぼぶきゅうりさんありがとう。ボブありがとう。でこれ傘がひっくり返っちゃったよーの写真もあります。でもこれちゃんと治りましたそう、土曜日台風やねらしいね、2日のさ広島の私会結構雨っぽくて、でもそんな雨も吹き飛ばしましょう。雨だから来ないとか言う人がいたらやだ来て、よかったら来てくださいお願いします。そんな人がいたら悲しい。待ってます。おわさんありがとう。すごいかわいいちっちゃい文字、なんかぴょんこんな感じ、ぴょん。おわさんありがとう。で台湾でプール遊んだ後、あまた台湾探索してる。これはあれですね、ちょっとおしゃれおめかしして、すごいスマホ持って結構ねマジで普通に探索してる時これ、あで台湾のかき氷食べてる、美味しかった、めっちゃ美味しかったほんまに。あでこれですね、これね飲酒してるんですよ、これこのリンゴジュースと、私さ普通にマジで結構お酒弱いんですよ、で弱いというかすぐ顔が赤くなるけ薄くしてもらって、リンゴジュースとなんかのワイン、白ワインなんだったっけな、を割っとるやつを飲んでます。このグラスに入っとるの、そうで枝豆の UFO キャッチャーしていっぱい取りました。これね7個取れたんですけど、写真集のスタッフさんが合計で7人だったんですよ、私含めて。じゃけ一番最後の空港で一人一人のカバンに
勝手につけてそうみんなでお揃いにしました。枝豆キーホルダー思い出。あ、でお団子してる。でこのねお団子して、あのドア、ホテルのドアにひょっこりみたいな写真がそうあります。これあれ持ってる、台湾のキャラメル。そう、あ、そしたら三つ編みゾーン、三つ編みゾーンの部屋が私が実際に泊まっとった部屋なんですよ。めっちゃねキュート可愛いって感じ。そう、ピンクのマジでお姫様みたいな部屋、まん丸のベッドで嬉しかった。わ、これお気に入り、チラッと見せよう。なんかこれこれこれ見えにくい。この三つ編みブロック全部お気に入りかも。あ、でこのその次はね、あのなんかこのホテルすごくて、一部屋一部屋全然違うなんか雰囲気だったので、この部屋はあの部屋、一人一人のスタッフさんの部屋をルームツアーして、どこで撮影するかそうルームツアーして、で選ばれたのがこの黒い、このテレビ見とる風のところはスタイリストさんの部屋。そう、スタイリストさんの部屋借りました。はるかさんありがとう。春といえば団子、団子、はるかさんありがとう。そうで選ばれし部屋で、あ、これお気に入り、これ。そう、あ、この辺めっちゃお気に入り、この次の2枚もお気に入りやわ。あ、このね寝っ転がっ、ちら見せ、寝っ転がってる方は、これはまた違う部屋で、マネージャーさんの部屋ですね、が選ばれたでスマホで鏡越しみたいなカットは私の部屋の洗面台のところ。あ、そしたらこの赤いワンピースのところですね、これ最終日。このなんかヒュンみたいな顔メインのところがあるんやけど、そこもお気に入り。すごい、その次のさ白いビキニのところがマジ雨結構やばくて、もうこれ大丈夫かいなと思ってたんですよ。でも写真で見たらめっちゃいい感じで、これに夜景が映っとるんよ。なんかもともとさ、ふわふわのワンちゃんも一緒に撮影してるじゃないですか。その撮れるってさなってなかったんよ。でもワンちゃんと撮影したかったけん、野犬がさビーチにおって、やったー、犬と犬と写真撮れたと思っとったよね。そしたらその後、その次の撮影の場所で本物というか、なんかふわふわのワンちゃんと近くで撮影できて、だからこの写真集にはワンちゃんが2匹おるんですよ、写っとんよ。めっちゃ嬉しい。そう、野犬が海の近くにいたんですよ、何匹か。うん、じゃあ今日のあれはここまで。ランキングを読みます。砂時計さん、あ、20位砂時計さん、
19位のりふみさん、18位にしさん、17位にしきごいさん、16位おいでます元気さん、15位ミックさん、14位バンブーホースさん、13位キョンシーさん、12位テリーピーさん、11位ポルダーアグリさん、10位マイチさん、9位ルディエカさん、8位さくらパンダさん、7位ラーラーさん。ラッキーセブン、好きに写真集よ。チバニャンさん、ありがとう。ポモポモプリン、ありがとう。そして6位ジェイちゃんさん、5位グリオティーヌさん、4位フリベルさん、3位シロケンさん、スリースリー、スリー、2位ヌルディンさん、ツッツー。そしてそして第1位はペラララララ東京のスワンさん、イエーイ、ありがとうございます。感謝の極みです、イエイ、ありがとう。ということで今日配信来てくれてありがとうございました。うん、坊主さんありがとう。天使のアバター、あ、今日さハロウィンじゃけさ、なんか猫持ってきとったやん、そういえば猫というかキティちゃん。あ、でもつけても見えんかったね、あんまり。おでこ、おやすみなさい。あ、飛んできたよ。りっくんさん、ありがとう。猫がちょうど猫、りっくんさん、ありがとう。ね、そう、カッコンと飲みます。あれ、ウェーってなる。マジで。